記録的な大雪となった帯広市など道東では、今朝は穏やかな天気になっていますが、日本海側や道南では吹雪いているところが多く、24時間で降った雪の量は森町で40センチとなっています。明日朝までに予想される雪の量は、日本海側南部が50センチ、北部が40センチと猛吹雪に警戒が必要です。この大雪の影響で JR は今日も札幌と帯広釧路を結ぶ特急など103本が運休となっています。高速道路は道東の一部区間で通行止めが続いています。